おはようコックン。今日はうらら学園の連中は南の海に遠足なんだよ。したがって俺様の出番はこれまでさ、コックン。はあ、じゃあばよコックン。まあよい、よい知らせを待っておるぞ。お任せくださいね、ゲス。いいかガキども、今日一日ここで自由時間にする。ただし、集合時間に遅れるな。もし遅れたりしたら、この鞭でビシバシするから、そう思え。はーい。では解散。わーい。海だー海だー海だ海だ海だー海だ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 ー海よー海だー海よー。なんか叫ばずにはいられない性格らしいな。ちゃちゃー、どうしてどうして私の愛しいセラビー様はいらっしゃらないの。そんなこと言われても。わかってるのよ、あなたが私とセラビー様の愛のひとときを邪魔してるのは。してないよ。ああ、なんて不幸な私。とりあえず、放っておきましょう。若く強い女の子だね。でも今日は泣かせて。だってあなたがいないんだもん、セラビー様。ねえ、シーナちゃん、遊ぼうよ。しかし魔法使いってこういう健康的なところはほんと場違いな職業ですね。しょうがないよ、魔法使いなんだもん。それよりさ、お前ら何やってんだよ。海だよ海、遊ぼうぜ。お前やけに張り切ってんな。よし、向こうの小島まで冒険だ。よし、チャチャさん、ほうきでひとっ飛びだ。そうね。飛べない、ない、泳げない、ない、ない。言い出しってのくせに情けないやつ。シーネちゃん、やっぱりお船で行こう。せっかく海に来たんだし。チャチャ、よかった、俺だけここに留守番かと思ったぜ。やだ、そんなことするわけないじゃない。詰めて鳴らしてやっからな。シーナちゃん、いらないの。あ、そんな、めそうもない。それじゃあ私お船出します。お前、泳げないのか。さあな、泳いだことないからわかんねえや。俺、根っから山育ちだもん。じゃあとにかくお船出します。はーい。お船よ、出ろ。さあ、島へ向かって出発。あれ、止まった。電マイが切れたのよ、巻いて巻いて。手間がかかるな。お願いでござる、お願いでござる。うるさいわね、聞こえてるわよ。私、しつこい男の人嫌いなの。あっち行って。そんな、マリン殿、ではどうあっても拙者とお付き合いしてくれぬと申されるのか。そうよ、さっきから
言ってるでしょ。わからぬわからぬ、拙者のどこが気になるのか。全部バイバイ。海坊主さん、新しい恋を見つけてね。あ、マリン殿、マリン殿。私みたいな可愛くてキュートな人魚にはもっとかっこいい男の子じゃないと。見つけたー。名前はなんていうのかしら。この人、人魚は好きかしら。見たところ普通の人みたいだけど。どこだ、ここはどこだ、どこだ。君誰？え、あの私。あれ、俺は誰だっけ、思い出せない。ラッキー、この人頭の中真っ白になってるわ。やーね、忘れちゃったの。私マリンよ。そしてあなたは私の恋人。マリンの恋人？そうよ、恋人。いやー、恥ずかしい。マリン殿の恋人だと？リエー、リエー。チャチャさん、もう諦めましょう。いや、リエは絶対死んでない。でも全然浮いてこないし、きっと今頃は魚の餌だ。探します。リエ君、死んでなんかいないよね。リーヤは強い狼男なんだもん。リーヤ、拙者の愛しいマリン殿に近づくとは許せん。さっさと手を引かねば痛い目に遭うぞ。どうだ、あの海坊主しつこいの、追っ払って。よし、怪我する前に消えろ。なんだと、お主何者だ。俺はマリンの恋人だ。キャッ、なーに。え？よっこらっぱいだ。キャー、すごい、もう超イカすわ。この人大好き。いいや、いいや、よかった、無事だったのね。いいや。君誰？なんでって？なあ、あの子誰だよ。え、やばい、知り合いだわ。記憶が戻っちゃう。ん？知らない子よ、行きましょう。待って、どうして行っちゃうの、リーヤ。だって俺マリンの恋人なんだ。あ、チャチャさん、チャチャさん。チャチャって名前どこかで。でも確かに聞いたことある名前なんだよな。うーん、誰だっけ。ん？リアの子か。いやー、もう何するの。リア、僕もチャチャさんを泣かしたな。君誰？リア、お前まさか記憶が。わーい、ふわふわ。後がば。そうかそうか、よーし、わかった。チャチャさんは僕に任せて、君は末永く人魚さんと暮らしたまえ。あいついいやつね。万歳、万歳、万歳。なぜでござる、なぜ拙者がモテずにあのような小僧が。拙者にもっと力があれば。力を貸してやろうか、人で。誰でござる。何者。その体もらい受ける。しばれ。
だって俺マリンの恋人なんだ。死ぬほど心配したのにどうしてあんな意地悪言うの。恋人なんだ。なんだ。バカバカ。いやあ、リーヤさんいなければパッチグ。これでチャチャさんは僕だけのもの。ルルルル。お、あれはいたいた。チャチャさん、あんなところにいらっしゃいました。さあ、涙を拭き。君には僕との未来が待ってるんだから。チャチャさん。チャチャさん。あはーはー。さあ来ましたよ、チャチャさん。ちゃんごめん。お構いなく。それはそうと、チャチャさん、リーヤからのメッセージです。彼は学校も辞めてここに残るそうです。で、皆さんによろしくって。そらもう笑顔で。嘘つきになってしまった。リーヤ、私のこと嫌いになったのかな。大丈夫、チャチャさんには僕がいるじゃないですか。さ、行こう。あの小島まで遊びに行きましょう。それでなくちゃ。さすがチャチャさん。さあさあ行くぞ。おれっつーい。ねえ、どっか遊びに行きましょうよ。うん、どっち見てるの。私はこっちよ。あ、ごめん。ねえ、私この辺詳しいの。サンゴの入り江がいい。海賊の洞窟もあるわよ。聞いてない。 よし、魔法のステッキ使っちゃおうかな。え、魔法。マリン、マリン、マリマリン、リン。魔法？どう？私綺麗でしょ？魔法、見てな。魔法、魔法。もう何そわそわしてんの？あの子たち知らない人でしょ？うん。でもあの女の子泣いてた。なんだかすごく悲しいのだ。そう。なんだ、泣けばいいわけね。ええ。こんな可愛い恋人がありながらあの子のこと好きになったんだわ。そんなんだわ。そんなこと、そんなこと。そうなのかな。考え込まないでよ。ダメよ、あなたは私の彼氏よ。誰にも渡さないだから。うん。あの小島がいいかな。島だ、島だ、島だ。楽しいですね、キャッチさん。なんか叫ばずにはいられない性格なのね。やっぱりリーヤがいないと。リーヤがいないからって何です。ふわふわだって僕の魔法で。どうです、これならふわふわ気持ちいいですよ。リーヤー、しまった、逆効果だ。私やっぱり戻る。そんな、あ、チャチャさん。戻ってもあいつはチャチャさんのことを。違うの、あんなの本当のリーヤじゃない。何か訳が。私リーヤを信じてる。そんな、信じてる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 。だけ見るんじゃない。拙者は海の妖怪、海坊主。チャチャ殿、お命頂戴つかまつる。ちょっと、なんで私を狙うのよ。本当、どうして海坊主があの子なんかを。ピヤーン。チャチャさん、ここは僕に任せてください。今こそシーネちゃんのかっこよさを見せるとき。いでよ！あー、シーネちゃん！海坊主、一冊の技、磁石の水かけ。うわー、溺れる。
勝負。これでは水を汲むことができない。あ、観念なさい。チャチャさん、ここは僕に任せてください。大丈夫？尺さえなければこんなやつ入れよう。でも本当はもう一本ある。ずるいよ。え、チャチャさん、もっとまっすぐに飛んでください。私二人乗りできないの。なぜ戦わぬ少年よ。え、親がめこけたらみなこけた。おじさんたち誰？我ら通りすがりの親がめ、子がめ、孫がめです。だからこんな格好やめよって言ったのよ。じゃあなんでついてきたんです？そうよそうよ、親がめさんの言う通りよ。はいはい、わかったわ孫がめさん。そのカメさんが何の用なの？それはね、ヒレパンチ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 。これはチャチャを泣かせた罰ですよ。私の彼に何するの？さあリーヤ、リーヤ、リーヤ。はい、そういえばチャチャだよチャチャ。あ、まずい。チャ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 、なんてことするのよ。私の彼だけに思い出しちゃったじゃない。ダメですよ、ちゃんと飼い主に返してあげなさい。完全に動物扱いされてるわね、あの子。チャチャ一掃飛車台風。うわー、いいよ。チャチャ、人魚の私が追いつけない。あ、すごい走ってるわよあの子。さすがチャチャのことになるとダッシュとパワーが違いますね。シーデちゃん、ビューティーセレイヤーの。ダメです、リーヤが記憶喪失だから勇気の力が。記憶喪失？あの時、あの時の私のせいだ。ごめん、ごめんね、リーヤ。我勝てり、そうはさせるか。この野郎。嘘、本当嘘みたい。今です、チャチャ、ビューティーセレインアロー。アイよ、勇気よ、希望よ。希望の名のもとにマジカルプリンセス、ホーリーアー。マジカルプリンセスだと一人行け、やれ一人。待って、拙者は。ん？雪？え、何なの？信じらんない。これぞ正義の力。南の海に雪が降るって。チャチャ、ディーヤ、シーネちゃん。ガキども、楽しかったか？はーい。よし、蹴るぞ。はーい。
メさんたちだ。え、どこどこ。カメさん、ありがとう。ガリカメさんね。いいんじゃないんですか。達者でな。このまま引き下がると思ったらお間違いよ。必ずリア君を待ってみせるわ。マリン殿、おもりに。ガキども、吹っ飛ばせ。あー、やはり奴はただの小娘ではなかったようだな。まことにまことに、しかしご安心を、すでに月の手は打ってございますでゲス。さすがはそうです、怒りはないな。私マリン、愛するリーヤ君を追ってうらら学園に入学することにしたの。それなのにリーヤ君のそばにはチャチャがべったり。頭にきちゃうわ。こうなったら惚れ薬を飲ませて量もいいって思ったのに、なんで